この目が二つだけでよかったな。世界の悲しみが全て見えてしまったら、僕はどうって生きていけはしないから、うまいことできた世界だ。嫌になるほど人は何日迷ったか、わざわざ広いこの世界の至るところに、ご丁寧に目つけてあだこだと、僕は僕の悲しみで精一杯なの。見ちゃいけないなら僕が嫌いな、地であるために今日も僕はね、100から99も奪って生きてるんだと、名の教えてと頼んだ覚えはないのに、いいからほらもう黙ってて言わんの。かくかくしかじかと言われましても、下に下がいるって喜べばいいの。僕は僕の悲しみも憂いちゃいかんとさ、泣いちゃいけない。
てよかったな。世界の叫び声がすべて聞こえてしまったら、僕はとって息ができないから、僕は僕を幸せにする機能で全て遠回り、全て大回りなのに、それなのに近道探してみて、小回り大回りに見つからないようにばかり、挙句の果ては拝み神頼み、少しでも楽に人よりも前に、かなわぬと知るやいなやいやみ、ひがみ鬼畜の極み、ナムアミラ仏。そのものが命なのに、なぜに我先に向かう先は出口とも知らずに、一抜ける
寂しさをポッケに入れて歩いているようなそんなこんな僕です。いっそ携帯なんて捨ててしまおうかと思うけど、電話帳にいくつもの名前が入っていて、まるで友達を携帯しながら生きているようなそんな変な僕です。もう訳がわかんなくなっちゃって、一人ぼっちになりたくなって、電源を切って僕にお休み。こんなものがなければ今日も僕は一人だと思い知らされること、もなく生きてけたんだろう。だけどこれがあるから今日もどこかの誰かのポッケの中に僕の居場所があるんだろう。ふいに携帯電話を暇つぶしがてら見ていると、あの喧嘩もあの約束も残っていて、まるで僕の歴史を携帯しながら生きているようなそんなこんな僕です。さらに電話帳の名前をぼんやりと眺めてると、どうにもこうにも思い出せない人がいて、まるで僕よりも僕のことを分かっているようなそんな変な箱です。もう何も分かんなくなっちゃって、僕を僕のもんにしたくなって、電源を切って僕にお帰り。こんなものがなければ今日も君がいないこと、思い知らされることもなく生きてけたんだろう。こんなものがあるから忘れていいようなことも何一つなくせずに、いつまでもずっと残っている。だけどだから今日もポッケに入れて僕は歩いてく。確かに言ったこと、すぐ隣にいたこと、そんなことの全てを、僕と君の全てを、なくせそうにもないこと、忘れられそうにもないこと。だけどこれがあるから、こんなものがあるから、今日もどこかにいる君のほんの少しだとしても、その中のどこに僕の居場所が。僕が総理大臣になったら、日本国民一人一人から1円ずつだけもらって、君と1億円の結婚式しよう。僕が総理大臣になったら、1日を25時間にして、最後の1時間だけはみんな愛の営みのために使おう。電車走らせよ、終点は僕の家までにしよ、その代わり
すべてのものを僕のすべてをかけて苦しめよ最後はこの国から老いからを僕が総理大臣になったら僕らにまつわるすべてのことをこの世界の歴史として刻もう一つ残らず教科書に載せよだから僕に清き熱き夢の愛の一票ください僕が総理大臣になったら僕が総理大臣になったら僕が総理大臣になったら国旗は君のあの形にしよう僕が総理大臣になったら僕が総理大臣になったら君を作り上げたパパとママに国民栄誉賞を贈るの oh, oh, oh. たくさんはいらない使うわけもないあなたからの一つだけでいい確かなことを果たしてたこと揺らしたのはあなただってことわずかな希望あなたからの東京一つをいただくことその一つをこの両手で受け止めてみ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 たいんですWe'll be right back.
が僕の二番目の願い、二つ目の一生の願い、ここにいない。
今からお前に何話そうかな、どうやってこの感じ伝えようかな、少し長くかかるかもな、でもね頑張ってみるよ。神様もきっとびっくり、人ってお前みたいにできてない、今世紀最大の突然変異たくらいに、お前は美しい、そんなお前の父ちゃんと母ちゃんの心と心くっつきそうなほど近くにいた二つの思いと、思いがちぼけな時間なんてもの、おせいにしてはいつしか目と目も合わさず、もう二度と聞こえないただいま、そんな二人お前見つめる、うるっとした瞳でこうつぶやく、私の命は二人の愛の証、そこには一つだって嘘はない、そうでしょう、そうだと言ってよ、二人に愛はもうないと言うなら、私命は全て嘘に変わり、時に嘘をつかせないで、あの日二人交わした約束を今につなぎ止める、光が今の君なの、父よ母よと振る声も、二人を見て流るるその涙も、半分こずつもらったのに、君がこの世に生まれた奇跡を信じれないという、君と僕とが出会えた奇跡を信じれないという、同じとこに焼けたピアス、お前のだけやけに勝って見える、俺もいつか輝くかな、お前みたいに世界愛せるかな、俺の心を滅びようとも、見に行く朽ち果て聞き取ろうとも、その最後の一瞬だけでも、お前が見てた世界見てみたいの、もう決めたもん、俺とお前50になっても同じベッドで寝るの、手と手合わせてただ血も繋がって、一生離れなくなったりして、こんな夢をいつまでも見よう、覚めなければいいってことにしとこう、覚めるから夢と呼ぶんでしょう、って言うなら他に名前つけよう、君と書いて恋と呼んで、僕と書いて愛と読もう、そうすれ離れそうもないでしょう、いつかそんな歌作るよ、君と僕が出会えたこと、人は奇跡と呼んでみたいだけ、奇跡が生んだこの星で起こる全て、奇跡以外ありえないだろう、六星戦術だろうと大作界だろうと、俺の木星人で君が火星人だろうと、君が言い張っても、俺は地球人だよ、いやでも仮に木星人でも、たかが隣の星だろう、一生で一度のワープをここで使うよ、
揺れたこの想いの向かう先を何も言わず僕は眺めてるよ。言葉だけじゃいつも足りないのはその手心に
優しくないけど僕たちは誰かを守ってみたいんだ。寂しくないけど僕たちは誰かと笑っていたいんだ。無駄にしないのに僕たちは愛つくんだらけでいい。誰かに僕を見てみてほしい。嘘つきの僕を見てみてほしい。切ないのに僕たちは悲しい涙が好きだと思う。誰かに僕を見てみてほしい。嘘つきの僕を見てみてほしい。人類は増えても増やします。僕らはいつでも神様に願って拝んでても、いつしかそうさ、僕ら人類が神様に気づいたらなってたら何様ならさ、
たことないんだ。あちらこちらの絵画で見るんだ。さらに話で聞いてる神様はどれもこれも人の形なんだ。偶然の位置か運命のガチ、はたまた自分勝手スケッチ、あっちこっちさっちってだっち、一体どうなってるんだピンチ。来世だったって仮になったって、だからなんだって言うんだ。生まれ変わったって変わらなったって、だけどどうだって言うんだ。人はいつだって全て使ってなんとかって大安さの上に立ったって、ラーのてっぺんがあるんだって。ならば全てを決めてもいいなら、7日間で世界を作るような真似はきっと僕がしないだろう。きっともっとちゃんと時間をかけて、またきちっとした計画を立てて、だって設定急いで急いだせいで、せいで減って作って、そして増やして出して、出したら増やして、なしてどうしてって、なんでかって果てら出したフィッシュ、勝ってるくせして話して生かして、なんでなんで、だってバカなんだって、人類なんて、そらそうなんだって、勝ってるって、だから123でもんじゃえばいいんだって。だってなんて、だってバカは死なないと治らない、なら考えたって仕方がない。さあ来世のオイラに期待だ、でも待って、じゃ現世はどうすんだい。さあ無茶しよう、そんで口しよう、二つ合わさってむちゃくちゃにしよう。さあ上しよう、そんで上しよう、二つ合わさってみやみやにしよう。だからなんだってダメになったって、サッカーだって言うんだ。なぜになんだって、恋しちゃっといて、次はなんだって言うんだ。手がしかしパッと気抜けるのやっと、何をどうやっていいんだ。何を言ったって、何をやったってダメだ、ダメだ。きっと僕は尋ねられたんだろう、生まれる前どこかの誰かに、未来と過去どちらか一つを見れるようにしてあげるからさ、どっちがいい、どっちがいい。そして僕は過去を選んだんだろう、強い人より優しい人になれるようになれますようにと、思い出ってなんだかわかるように、続けて誰かさん続けてあげるからね、いいでしょ、いいでしょ。だけど僕はお願いしたんだよ、口は一つだけでいいですと、僕が一人で喧嘩しないように、一人とだけキスができる。忘れたい、でも忘れない、こんな想いを何と呼ぶのかい。
不機嫌な顔のその人は、また仕方なく話し始めた。一番大事な心臓はさ、両胸につけてあげるからね、いいでしょう。締める時初めて二つの鼓動がちゃんと胸の両側で鳴るのがわかるように、左は僕ので右は君の、左は君ので右は僕の、一人じゃどこか欠けてるように、一人でなど生きてかない、こんなに人を好きになっていいんですか、いいんですか、いいんですか、こんなに人を信じてもいいんですか、大好物はね鶏の唐揚げ、さらに言えばうちの缶が作る鶏のあんかけ、でも誰も勝てないお前にかなわない、お前がおかずならば俺は丼で50杯は軽くご飯おかわりできるよ、だけどもんなこと言うとじゃあやってみてとかって迷い出すけど、それはあくまでも例えの話でありまして、頼むやれと言われりゃおいどんも男なわけで、普段は寒いわけで、お前が好きなわけで、ちょびっとでも分かってもらいたいわけで、ちなみにおかずって変な意味じゃないんで嫌いならないでね、いいんですか、いいんですか、こんなに人を好きになっていいんですか、いいんですか、いいんですか、こんなに人を信じても
で俺は何回お前を泣かせたんだろう。それに比べて何回笑わせてやれたんだろう。さらには嬉し泣きっていう合わせ技もお前は持ち合わせているから余計わかんなくなんだよ。ごめんねとありがとう繰り返せばいいんだよ。その比率は五分と五分に限りなく近いけど、例えば99999回ずつで最後の瞬間を迎えたとしよう。ありがとうの価値はもう間違いない。必ずや到達する100万回。だってさ、だってさ、だってだってだってさ、だって俺のこの世の最後の言葉はあなたに言うありがとう。いいんですか、いいんですか、こんなに人を好きになっていいんですか。いいんですか、いいんですか、こんなにのめり込んじゃっていいんですか。いいんですよ、いいんですよ、あなたが望んだ人ならば。いいんですよ、いいんですよ、あなたが望んだ道ならば。あなたという意味を探したら何人好きになっていいんですか。いいんですか、いいんですか、こんなに人を信じてもいいんですか。いいんですよ、いいんですよ、あなたが愛した人ならば。いいんですよ、いいんですよ。
らの夢を乗せるのは主に過ぎたかな。君の嫌いになり方を僕は忘れたよ。どこを探しても見当たらないんだよ。あの日どうせならそれはありがとう。